はい、どうも皆さんこんにちは、みざです。本日はなんですけれども、無課金者向けプラス初心者向けの動画となっております。はい、でどういうことかというと、今回イベントが復刻されるんですけれども、山かける少女、こちらの方で入手できる SR 風属性ファラがティアマとマグナの確定に使いやすいっていうような趣旨の動画となっております。でどういうことかっていうと、このファラのですね、3アビなんですけれども、この守りは任せるっす、敵の単体攻撃をがっちり受け止めますよっていう、扇ゲージ 50% を消費する代わりにカバフ効果を持っているっていうようなアビリティなんだけど、こちらの方がですね、すごいティアマとマグナに使いやすい感じになっておりますので、ちょっとご紹介できればなというふうに思っております。で、今回は無課金者向けの編成ということで、サイドストーリーで入手できるキャラクターでキャラクター固めたんで、こちらの方で、実際にやってみて、もし俺でもいけそうだなって思ったら、ティアマとマグナの確定ぜひ挑戦してもらえればみたいな感じで思っております。じゃあ行ってみましょう、レッツゴー。でティアマとマグナなんだけど、基本的にまずはデバフをかけるのは問題ないんですけれども、今回の肝は、今回肝があるんですけれども、相手がオーバードライブ中にチャージターンがマックスになった際、相手がチャージターンマックスになった際にファラのカバウを合わせるっていうのが今回肝になってます。ビシッと決めて、もう 50% になったんでカバウ使っちゃいますか。チャージターンがマックスになったら、カバウを合わせられる順をしておく。相手のチャージ弾がマックスになった時にカバウを合わせられるように準備をしておくことっていうのが大事なことですね。だから扇ゲージを 50% ないと3アビリティは使えませんので、そこら辺をしっかりと注意しておかないとまずいことになるかもしれないっていう話ですね。でここで扇を使ってしまうと、扇ゲージが 0% とかになってしまうので、ここら辺はしっかり扇を使わないように調整をしていくっていう感じですね。でここで相手がオーバードライブ中になった状態で、チャージターンがマックスになった時、技が2択なんですよ。つまりどういうことかっていうと、乱海のテンペスト、もしくはトルネードディザスターっていう、2つの択の技になってくるんですよね。でその時に乱海のテンペストが来てしまうと、ほぼほぼ全滅しちゃうんですよね。トルネードディザスターは味方全体にギリギリ許せるかぐらいのダメージなんですけれども、乱海のテンペストが来てしまうと、もうこちらの方は本当にお手上げで、もう単体大ダメージがどこって5回ぐらい来るんですよね。だからそういう時にカバウを使ってしっかり守ってあげられるとすごい強い。ここで奥義を打つじゃないですか。相手のチャージダウンがマックスなので、タクが始まると、でここで奥義が来ますね。乱海のテンペスト、ここがもうほぼ壊滅級のダメージを受けてしまうんですよね。今ファラがダメージカットがついてたんですけれども、それでも4000ダメージとかを食らってたんですよ。すごい強いダメージなんだけど、今のですごいすごい言い過ぎだな。今のでダメージカットができるっていうような感じですわな。こんな感じでやることによって、無課金の編成でも割とこうティアマとマグナを実用的に確定 MVP 確定ができる。ここでダメージを与えてブレイクさせればこちらのもの、あとはもう一緒殴り続けるだけになってありますよっていうような感じです。はい、50% になりました。こんな感じで MVP が確定できるよっていうような動画ですわな。ということで、いかがだったでしょうか。こちらの方、無課金向けっていうだけあって、ちょっとカバウ持ちであれば正直誰でもいいんですよね。ファラはなかなか適してるキャラクターなんだけど、例えば火属性で言うと、アギエルバが似たような動きもできますし、もうむしろアギエルバに関しては、奥義とカバウを合わせることによって、乱海のテンペストすらも耐え抜く防御力を得られるっていうことから、アギエルバがいるならアギエルバの方が良かったり、
あとは土属性のサラもね、カバウを持っておりますので、サラとかもいれば、まあそっちの方がいいかなっていうような感じだったり、あとは火属性のスーテラですね。火属性のスーテラの方がすごい、ガチャで出る火スーテラがいるんですよ。これどこだっけな、これじゃないんじゃないかな、これじゃないですね。ガチャで出てくる火属性のスーテラ、これだ。このスーテラがですね、同じように敵のすべての攻撃を回避っていうのを持っておりまして、でこの翡翠門っていうのを使うとカバウ効果、カバウプラス回避だから、全くのノーダメージで相手の乱回のテンペストを受けられるみたいな感じで、上位キャラクターっていうのはもちろんこの場合においてはいるんだけど、今回に関しては無課金でできるっていうのはなかなかの強みなんじゃないかなっていうふうに思いました。まあただね、サポート召喚石とかが強くなってきたのはあるんですけれども、ただやっぱりこう無課金であるゆえにちょっと装備が必要ですね。僕が今回使った装備はこんな感じなんだけど、まあ、このメイン武器がさっき あのサウザンドバウンドで入手できたイベントの武器ですね。でこれがバハムートウェポン。このバハムートウェポンはあのバハムートの救援でいけます。あのランクが80とかになってなくても救援に参加すればバハムートの角を入手することができるんで、あの救援で入手できる武器、まあ、これはランク低くても取れますね。またはコロ杖2本で、まあ、このあのコロマグ3凸今回は使用してるんだけど、まあ、こんな感じでですね、ちょっと装備の敷居が高い、まあ、これ以下でもいけるっていうような感じですよね、まあ、戦力が3万ぐらいあれば、まあ、ギリギリいけるっていうような感じになっておりますので、まあ、もしあの装備、あこんぐらいの装備なら大丈夫だなっていうふうに思えたのであれば、ぜひともファラを使ってティアマトマグラの MVP 確定狙ってみるのも一興ではないでしょうかというようなお話でした。ということで皆さんの参考になれば幸いです。それじゃあまたお会いしましょう。